ちゃんなうりちゃんなうりちゃんりちゃんりちゃんなうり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 ちゃんなうりちゃんなうもっと来いよりちゃんなうりちゃんなうりちゃんりちゃんりちゃんなうりっちゃんをギュウギュウしたいな、チタパタするの最高でギュッてしたいな、腕噛まれるの周りで浮かんでいいよりっちゃん。りっちゃんと二人で買い物行くことになって、とんでもない顔でデートだねって言ってめちゃくちゃりっちゃん普段から可愛いですが、可愛い可愛い、猫耳にすり替えました。もうなんか可愛すぎて、もうなんか写真撮らせてほしい。でも犬耳も好きなんだよな。個人的にはなんだろう、犬耳他には何かりっちゃんをチヤホヤしたい。チヤホヤされ慣れてないりっちゃんが挙動不審になるのを見て、さらにチヤホヤしたいチヤホヤしたい。りっちゃんがピクシブで体中率 R18 で検索をかけるのを、どうでもいい好き。コミケ会場ではりっちゃんに見起こすを、いやりっちゃんはりっちゃんだから可愛いんだ。そうファンのみんなわかるよな。りっちゃんはりっちゃんだから可愛いんだよな。朝起きるとてか朝起きたらりっちゃんがそこにいるってことは、俺は一緒にりっちゃんと寝たってことであって、なんか他の人ごめんなさい。結婚してほしい。りっちゃんなおりっちゃんなおりっちゃんりっちゃんりっちゃんな8月生まれのりっちゃんりっちゃんりっちゃんなしし座りっちゃんりっちゃんりっちゃんな身長154センチりっちゃんりっちゃんりっちゃんな体重48キロりっちゃんりっちゃんりっちゃんな血液型は B 型りっちゃんりっちゃんりっちゃんな軽音部の部長りっちゃんりっちゃんりっちゃんな相性はみんなでりっちゃん。俺の嫁りっちゃんのメール来た。バイト禁止とか全く関係ねえ。りっちゃん最高。写真ください。りっちゃんがいつもカチューシャをつけてるので、そのために前髪を下ろした方がいいよ、おかしいしみたいな妄想を機能した魔法少女かってつぶやいているりっちゃんに、僕と婚約して花嫁になってよって声をかけたいけど、きっと眠られるから我慢したい。てか相互フォロー来た。シューガちゃん。疲れて帰ってきたりっちゃんがソファーで隣に座って、てか隣に座った段階でもう俺のテンションマックス。りっちゃんが目を閉じて唇をこちらに向けるので、やばい、もうなんか好きすぎて気持ち悪くなってきた。街で出会ったりっちゃんはなんと前髪を下ろしており、声をかけると、普段はデコ出しなんだけどねと言い訳をするけど、その髪型も似合ってんじゃんベリーグッド。本心を口にしたところ、うつむいて無言になられたい。前髪ずっと前から好きでしたってメールをりっちゃんからもらった。もう生きててよかった。もう今死んでもいいや。メール見たらなんかもちろん嘘って書いてあった。死のりっちゃんなおりっちゃんなおりっちゃんりっちゃんりっちゃんなおりっちゃんなおりっちゃんなおりっちゃんりっちゃんりっちゃんなおりっちゃんなおりっちゃんなおりっちゃんりっちゃんりっちゃんなりっちゃんなおりっちゃんなおりっちゃんりっちゃんりっちゃんなつるぺたつるぺたりっちゃんりっちゃんなりっちゃんなおりっちゃんなつるぺたつるぺたりっちゃんなおりっちゃんなりっちゃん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 り結婚